りしない。え、握って。こちら江戸前の寿司屋で。あ、そう。ちょっとこれ回ってるけども。あ、うん。最近はほら。乾いてない。なんてんだよ、もうこれ新鮮だよ。本当。普通はね、これカウンターでね、親父に握って出すんだけど、もう今出たよ、それじゃ追いつかないから。こうやって回してるから。好きなの取ってくれ。うん。全部新鮮だこれ。握ってもらっちゃいけないの？握っても欲しいな。もちろん握ってもいいよ。だけどほら、せっかく流れてんだからさ。じゃあまずそれ食べてみない。縁側。え？玉。玉。お客さん、はい。寿司屋よく行ってるね。そうだね。やばいったな、今一瞬ドキッとしちゃったよ。寿司は玉から始まるんだよ。玉握ってよ。そうそう、玉ね。俺ね、うん、あの赤身。赤身。うん、お客さん、あんまり寿司屋行ったことないね。そうなの？そうなんだ、赤身から始まるなんだ。いいじゃん、好きなもん食え。高身だから。赤身。赤身。赤身で。じゃあさ、ワイドなのとロングなのってあるけど、どっちがいい？ロングで食べんの？え、今は違うんだよ。昔はお前、あの板前が作ったらそのまま食べなきゃ、お前はうるせえ子にある、出てけって言われちゃうけど、今はじゃあお客さんのニーズに応えなきゃダメなんだ、この世界も。はい、ロングとワイド、どっちがいいですか？ロング。ロング。おいよ。なかなかうるさいね。ロングだよ。そう、寿司はロングなんだよ。上手じゃん。さすがだね。お、結構うまいじゃん。いや、あの、回っていくまで待ってくんね。めんどくさい。お客さん、取っちゃえ。お客さん、玉ね。玉。ええよ。海苔巻いてよ。ちゃんとしてるよ、ほら。職人にね。あれ、お前、結構うまいな。いや。もう、いい感じじゃない。うん。ね。まあね、この道一応26年だから。ああ、でも、うん、シャリがちょっと柔らかいな。柔らかい。もっとギッと握った方がいいんじゃない。厳しいね。よくわかったね。水つけすぎといた。なんかベチョベチョなんだけど。まずいな、もうしょうがない。お客さん、うまいとかまずいとかって文句あんだったら、うまい寿司屋行って食ってもらってもいいんだよ。うまくないのこれ。うまいんじゃないんだよ。新鮮なんだよ。新鮮なの？そうそう、新鮮なだけなんだよ。新鮮な、もう生き生きたネタをこう適当に出すっていう寿司屋だから。問題はあの、あれ当たるかどうかだから。あんたね、一人前に握れるようになるのに 5,6 年かかんだよ。なんか今のだって俺でもできそうだよ。うん、なんか おい、でかいこと言ってくれるよね、兄ちゃん。いいよ、いいよ、いいよ。握れるもんなら握ってちょうだい。うん。おい、じゃあ交代。NC。 え、何しますか？大将なの。大将。なんか見習いみたくない？え、江戸前のおたくらバンド。いやいや、バンドバンド。なんかやってんだろ。やってるやってる。なんか老けてっけどやってんだろ。やってるやってる。なかなか目が出ないんだけどね。あ、そう。さすがだね、なかなか。さすがだね、築地の寿司は伊勢がいいね。伊勢がいいね。何？江戸っ子なの？江戸っ子よ。向島生まれた。じゃあ、なんかさ、なんか適当にさ。何がいいの？じゃあ、じゃあね。言ってくれ。言ってよ。やっぱり握るよ。赤身だな。赤身？はい、赤身。はぁ、これはいい酒だ。はい、赤身。はい。これいいね。赤身。ワイドとロングがあるんだけど。ワイド。どっかで聞いたことあるなそれ。ワイドがいいな。ワイド。うん。ワイド。結構逃げれるもんだね。はい、ワイド。逃げれるのいいね。おちんろし寿司なら。さあサブロ。いいか。いいつ聞きましたよ、頼めな。頼みたいな。山の向こうに。はい、チラシ。いいね、イトロ。これね、イトロ。はい。はい。親父。俺はネギトロ頼んだんだよ。俺はネギとトロじゃないかよ。ネギトロじゃないかよ。それは別々なんだよ。ネギとトロだろう。これ、親父悪いけど、これ一皿いくらなの？2000円。あっけえ。どう、酒は？酒4000だよ。一杯。おい。何食うの？え？また買って。何食うんだよ。なんか変なとこ来ちゃったな。だからやめろって言ったよ。なんで？やっぱダメか。あんな髪の長いよお前。カミの投げ親父が握った寿司屋。俺はだっておカミさんだと思ったんだよ。そうか。親父でかくねえかちょっと。やっぱりここのはでかいと思ったんで、シャリが。ほら絶対小さくできないもんこれ。ほらどうですかこれ。いや形はいいよ。でかいよね。形はいいけど、そこにほらタバコの箱とか置いてどのぐらい大きいかを。相当握り込んでるぞ。握り込んでる。あれ大持ちになってるだろ。でこうでほら大丈夫か。
あれお前 あんこつけりゃお前 おはぎなんじゃないか。おはぎだよ。おい挟んじゃったよ。どうなるあれ最終的には。おいこれで終わりか。ずれてるよ。のりとか巻かねえのか。あんこか。のり巻いてよ。はい、巻いてくれって。あいいのがあるんだよ。キャビア。この寿司屋はだね、経費がかかるね。無駄が多いもんね。ほら、こぼれてるもん。あれ半分以上するもん。食べる前に半分以上食べた。手渡しだよ。手渡し。普通はよ、親父こういうところさ、なんかあるだろう。葉っぱとか。そこに、え、お待ちって。手渡しだよ。ソフトクリームじゃないんだからさ。